来て。これね、野菜にね、ほんま油が絡んでね、しなやったらね、めちゃくちゃうまいんですよね、これ。いい感じ、美味しそうになってきたね。このピーマンとかね、このツヤ、このツヤがたまらんのよね。これがむちゃくちゃ美味しく仕上がるんよね。ぼちぼち、いい感じですか。美味しそうになってきたね。まずはほんならここにね、一含めのソース入れよう。で、ここで混ぜる。で、ここにね、野菜入れよ、野菜。野菜を戻そう。よっしゃ。うわぁ、美味しそうやな。で、この上にもう一回ソース入れよう。よっしゃ。もう絡んだ。もうええ感じやろ、これ。よっしゃよっしゃ、早速、完成でーす。はい、まいでございます。本日も楽しい楽しい晩酌の時間の始まりでーす。パチパチパチー。ということでね。今日はまたさ、創作料、まあ創作料とはまた怒られるからなんやねんけども、ちょっと考えてん、考えてん。ちょっと今日はね、アレンジ料理やね。ということで、早速、ビールで乾杯いこう。いっときましょう。見てて、キンキンの、グラス。今日も生ビールはちょっとお預けでございます。というね、キンキンに冷えた、スタイルフリーからいってみましょう。ではでは、乾杯でございます。お疲れ様でございました。ああ、めっちゃ冷たい。うまいなぁ。うん。ということでね、今日は何やねん言うたら、まあ中華は中華やねん。で、見てもらったら、まあさっき具材から説明するわ。ね、これが想像つけへんねん。エビ。エビね。エビと、これ。ピーマン、しいたけ。これが水煮のたけのこでございます。というね。何か想像つく。想像つくってもう分かってるわね。一応ね、まあ、だいぶ前に言ったらチンジャオロースあるやん。クックドゥさんのチンジャオロース。チンジャオロースを、ふと思って、チンジャオロースってさ、ピーマンの食感がいいから私好きやねん。で、これ肉やんか。ちょっと待ってよ。肉じゃなしに、これ海鮮つまりや、チンジャオロースのエビ。いうことで、ね。だから、これチンジャオロースの、感じがさ、肉入ってるからあれやんけど、今日肉ないから、チンジャオロースとは言えへんか知らんけど、まあ、あえて、エビチンジャオロース。エビチンジャオロース作っていこう。それでね、まずは、早速、お茄子の煮浸しから。お惣菜は隠せませんからね。いただきまーす。それでね、いただきます。うん。うまい。うん。うまいな。おいしい。いやー、うま。言うで、早速作っていこう。まずはね、まあ、火につけて、まずはちょっとね、さっき野菜から炒めていこう。まずちょっとたっぷりの炙りゃ、炙りゃ、炙りゃ、炙りゃって言うなって。たっぷりの油あった方がいいと思う。前に一回やってんね。それと、今日の味噌はね、前のチンジャオロースでもあったんかな？前にね、確かね、エビチリやった時に、レシピ書いてあったんやけど、これね、片栗粉まぶしたね。これね、片栗粉とかまぶしてる方が、ソースの辛みがめちゃくちゃええねん。なんかね、エビの表面に一膜できたような格好でそこにソースが絡むからめちゃくちゃええで。いうことでこれ、裏技ではないやけども私が学んだこと。いうことでね、もう早速、油固まってますか。油固まってるんじゃない。いうことでね、もう早速これ全部いくよ。ピーマンと、椎茸と、水煮。椎茸はチンジャオロースにあんま入れへんねんけども、私好きやから入れます。いうことでね、もう早速炒めます。いきまーす。よしてはい、入りましたね。これね、野菜にね、ほんま油が絡んでね、しなやったらね、めちゃくちゃうまいんですよね、これ。ええ感じ、おいしそうになってきたね。このピーマンとかのね、このツヤ、このツヤがたまらんのよね。これがむちゃくちゃ美味しく仕上がるんよね。ええ感じの色になってきたね。めちゃくちゃうまそうやないの。いうことで、早速あれが、野菜はこんなもんねえか。一回あげようか。はい、そしたらここらね、一旦あげたんで、次はエビエビ。エビ焼いていこう。エビね。よっしゃ。エビ焼いていくよ。はい、次エビですね。エビ炒めていきましょう。ぼちぼち、ええ感じですか。美味しそうになってきたね。まずはほんなら、ここにね、一含めのソース入れよう。まず一個目のソース。で、ここで混ぜる。で、ここにね、野菜入れよ、野菜。野菜を戻そう。よっしゃ。
うわー、美味しそうやな。でこの上にもう一回ソース入れよう。ここにもう一回ソース、これで絡めよう。こうやった方がさ、ソースがよく絡むかな思って、これで混ぜていこう。よっしゃ、もう絡んだ、もういい感じやろこれ。よっしゃよっしゃ、早速完成です。見てくれます、大量のエビとピーマンとシイタケとタケノコ、めちゃくちゃ絡んでうまそうですね。ということで早速食べていこう。めちゃくちゃうまそう。ほらほら、これピーマンとかね、タケノコ、シイタケ、エビたっぷり入ってるで、めっちゃうまそうやねん。ということで早速食べていこう。まずはエビやな。エビ、ここに大きいエビやろ。おエビ、エビからいただきます。いただきます。あエビうまっ。でピーマン、うん、しいたけ、一個一個のこれが、たけのこやな、一個一個の野菜とかエビが食感しっかりあるから、あの玉ねぎの焼きすぎとか煮込みすぎみたいに、あれ玉ねぎどこ行ったっていう感じがないから、しっかりと食うてる感じするわ。うん、めっちゃうまい。あれビールない。うまいな。うん、あの多分予想はついとって、甘ったるいタレがエビに絡んだ、うまいな。やっぱうまいわ。あー次行ってきます。はい、そこで取ってきました。今日はね、久しぶりにあんね、見て、マッコリマッコリソウルマッコリーって売っとったよこれ。うん、最近おっきいしかなかったからさ、缶が売ってなかったからどこ行ったから思ったけど、あったあったあった、マッコリマッコリソウルマッコリ、まさに中華にマッコリや、最高最高。うん、うん、うまい。いやー、やっぱり想像した味、めちゃうま。ピーマンもな、美味しいねよ、この食感残ってるから。うん、ちょっとね、千切りでも大きめに切ったんや。うん、やっぱり箸よりこれの方が食べやすいから。うん、だからあの何よ、あのエビや、うわシイタケや、ピーマンやっていうのがしっかりわかるから。うん、この中華のピーマン癖になるよね。何回も言うてるけど、このもともとね僕ピーマン嫌いやってんけど、この中華の甘酢のあん、甘酢のあんっていうかな、甘いあんとかと混じってちょっと苦味が出てくるこのピーマン、めちゃくちゃうまい。うん、ほんま普段肉ばっかりしか食べへん僕にしてみたら、これ今日は肉ないよな、ないな。エビとピーマン、しいたけで、たけのこやからね、栄養満点やでこれ。うん、めちゃんこうまい。ほらこれエビ、これわかる、エビにたけのこにで、こっち側にはないや、なぜいっぱい。うん、あ、大量のエビとタケノコやった。うん、うん、うまっ、うめ、この甘酢というか甘い料理、中華料理にはこれめーかりめーかり、うまいな。久しぶりに飲んだこのソウルマッコリ、うまいな、やっぱり。うん、マッコリ皆さん飲んでます？あの、万代さんずっとってん、万代さんでね、しばらく売ってなかったよ、このちっちゃいやつ、でっかいの売っとってんけど、どこ行ったんかな思ってんけど、やっと見つけた。言うて、しいたけ、エビ、ピーマン、うん、うまっ。最高やなこれ。うん、野菜は大量に食ったかってヘルシーなんかな、いうことは今日ほとんど野菜やんな。
ということはめちゃめちゃカロリーオフなんやろか。グッドってみよう。あーうまー。いやーピーマンとエビ、でもチンジャオロースにその肉の代わりに海鮮ってありえるようでありえへんかったやん。なかったやんか。別にそんな料理である？パッと思って、あ、そうやな、あれチンジャオロース肉うまかったけど、あれイカとかエビの海鮮やったらどうやろうとか思って今日ひらめいてんけどな。うん、なぜこのピーマンとタケノコの食感がめちゃめちゃ好きやね、チンジャオロース。うん、うまいな。これね、その時前に一回作った時に、前に一回チンジャオロースの動画上がってるんですよ。まあそれ見てもらっていいけど、あの水菜、あのいや水菜じゃわ、水煮のタケノコ、これがあの普段スーパーで見とったら、この水煮のタケノコってどんな料理に使うのかなずーっと思っとったけど、これぴったり、ほんま。うん、ええー、食感のタケノコだってうまいよこれ。うん、たまらんじゃん。ほんじゃ、まっくりー。あーこれほんままっこり好きやからさ、ごくごくいけるわ。もう終わってもうた。今日はね、もう一個なんか売っとったやつあんねん。あれあれ何やったかな。ちょっと楽しみやろ。ちょ待って。うん、この小エビに肩こりまぶしてな、やっぱエビのね表面にどういうだよ、前あれ、うん、あれはエビチリの時やってんけど、ソースとスープとなんか混じってもだけど、ソースがねめちゃめちゃ絡むねん。普通つるっとした食材あるやん、イカとかエビってつるっとしてるからさ、なかなかあのソースって絡みにくいんやけど、なんかねうにゃうにゃっとしたやつ、ちょっと食感のええ膜みたいなのができんねん、片栗。これあれで裏技やで、裏技やでか、料理やる人は常識かも分からへんけど、私料理やらないから、そんな初めて知ったから、うん、うまい、おいで、まっこい。ああ一気にいけるわ。次行こう。そういうことでやってみました。次これオリオンワッタ言うて、ムトアソレラ、これね、これも万代さんのオリジナル商品らしいで、どこにもオリジナルと書いてないんやけども、まずそのポップのところに万代オリジナルって書いてたから、まあ嘘じゃないと思うね。ということで、これはね発泡性スピリッツ、アルコール 6.5% って書いてあるから、まあ結構あれちゃう、まあ、してけど、無糖アセロラっちゅうのがちょっとわからない、ちゃうアルコール 5% や、 5% 書いてあるわ。これね、無糖アセロラっていうの、アセロラドリンクって、あれ、とあ、なんかあれ透明な、なんかピンプクっぽいかなと思ってるけど、ちゃうかったな。いってみよう、アセロラ、あれ今はさ、アセロラ無糖って書いてあるからわかんないけど、あの飲もうかなと思った瞬間に香りが甘いね、香りが甘いんやけども、飲んだらあの糖がないからほんまに甘くないね、あれとか思って、匂いは甘いんやけれども、なんやこれ、え、なんやろこれ、ほんまにね、香りは軽いや甘さを感じんねんけど、なんちゅうの、あの飲んだ感じは全然甘くないねん、無糖やわほんまに。うん、でアルコール 5% か、これお酒って書いてあるけどな、これが万代さんのオリジナル商品らしいね。これですぐオリジナルだったらな言ってしまうんだわ、言うてね。これが、ね、タケノコ、タケノコじゃ、シイタケとピーマン。うん。これでも、前、チンジャオロースの時も言うたか知らんけど、あの、タケノコとピーマンの相性はめちゃくちゃええで。
あの水煮で柔らかくなってるから硬くないやんか、タケノコで、だから何よ、それでもザクザクっていうこうタケノコの食感があって、それとピーマンの苦味とサクッって言って裂けるピーマンがあって、ザクッとサクッとくっついて、なんとも言えんな。まあチンジャオロースの肉もうまいんやけど、海鮮もうまい、うん、海鮮好きな人これええと思うで、肉の代わりに海鮮。うん、いつものごとく今思った、今日また用意してなかったけど、白飯あったら上にぶっかけたら最高やなと思って。チンジャオロース以上にさ、そのな、肉、そう、肉っていうか、その、うん、そんなに大きいのがないから、八宝菜感覚でかけれるな。ご飯にかけてうまいと思うで。ちょこで、ちょこ待って、これ、エビの塊や。エビちゃんばっかり。エビちゃんばっかり。エビちゃん。うん。こういう、エビの大量分もいいよね。うまい。肉もええけど、で、お刺身とかやったら、そうそうやっぱり食われへんやん。まあ、エビをお刺身で食うことあんまないけど、マグロとかでもさ、やっぱりね、鍋かなんかにせんと食われへんけど、この中華やったら食えるよなぁ、これ。ああ、どうでもいいけど、このアセロラ。その、何よ、甘い料理と一緒に飲むのには最高やわ、これ。ええわ。うん、うまい。エビやな、エビが大量にあって、大量のエビ、もう大量な、ほんま大量のエビとタケノコ、うん、うまい、ちょうどいいわ、マジで。甘い料理にワインとかようあるやん、ちょっと苦いワイン飲むような感じで、甘い料理をの食べながら食べて、これほんま飲んだら、ええー、感じで釣り合うって言うんかな。まあ、ビールはビールで違うけどな。うん。うまい。ええー、感じやな。この酒に、この年になってもね、料理に合う酒っていまいちね、ピンとけえへんねんけど、たまーにあるよね。あ、これこの料理に合うなーとか、たまにあんねんけど。でも、まだ得得できてないから、あんまりいまいちようわからない。さ、この料理に合う酒は何やろ。よう、日本酒があるやん。日本酒好きな人ってさ、この料理にはこの日本酒が合うけれども、こっちの日本酒は合えへんねんとか、これは熱感がいいんやけども、これは冷やがいいねんとかいうこだわり持ってる人おるやん。おるやんって。偉そうに言うなって。日本酒好きな人がね。なあ、あれはほんま僕もまだ分からへんけど、まあなんせね、日本酒飲んで、最近飲んでないけど、ああ、これ飲みやすいなとかいうのはあんねんけどな。また日本酒バージョンやろう。うん。あ、最後のことタケノコと椎茸、うん、うまかった、うん、うまい、やっぱり想像したようにうまいな。これやっぱりいろんな、今日はこのチンジャオロースを、肉をエビに置き換えたけども、こんなんやっていったらさ、いろんな組み合わせできるで。だからちょっとそんなもやっていこうかなと思うんでね、私ちょっと最近ね、ほんまにここで作る中華癖になってきておもろいな、ほんまできて、いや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 、何やった、アセロラ、あーいや、まっというわけでね、焼肉もするんやけれどもね、またこういう中華のちょっとしたもう小料理っていうかな、やりもってもちょっとハマってきたんでね、またそういうのお楽しみくださいませ。本日これはエビチンジャオロース大満足でございました。ごちそうさまでした。